2月の14日の日に、石川さんとジャズのジャズがどうやってできたのかをやります。それでね、石川さんにまあ伊賀彦塾の人なんかは地方の人が多いからね、それ場所もね、公園通りでやろうと思ってるんですよ。どうせお店も暇だしね、どっか外で借りるとお金もかかっちゃうし、そこで入ったお金はね石川さんになるべくたくさんお支払いした、お支払いっていうか、まあ少しこう、ミュージシャンの人がね、何かこうなんかできないかなと思っているじゃない。ほんでね、僕のなんていうの、あれのウェブストアっていうの、ウェブストアで石川さんに応援、前応援金を募集したのよ、一口500円で。そしたらね、結構集まって、まあほら行けないからね、地方の人なんかも行けないから、まあ配信はタダでやりますけど、もしよかったら応援してあげてくださいって言ったらね、結構集まったんですよ。まあね、それが生活の糧になるかどうかっていう話は全然この際置いといてよ。ただただ配信、よく配信って言ってるけど、僕はもう配信についてはかなり懐疑的で、配信なんかではね、稼げないっていう言い方ないけど、そんなの意味ないと思う。だって実際そんなの本当のライブやったって集まんなくて、お金ないね、集まんなくて大変だって言ってんのに、なんで配信だったらね、気軽に行けるから集まりますって。そんなの配信なんかしたらね、より行かなくて済む、行かない口実ができてラッキーってなもんよ、ライブなんか。いやだからね、まあそういう元も子もないことを言ってもしょうがないんだけど、まあミュージシャンの新しいビジネスのどうとかっていう気はないけど、そのまあやっぱり、例えばその演目そのものはタダでやっても、応援するっていう形でお金を募る、まあ影山が言う宅発になっちゃうかもしれないけどね、こういう方が集まるっていうか、まあそういう時代じゃないかっていう気はちょっとしたね。うん。はい。音楽と演劇とカフェ、今日でこれは何？ 4 回目。ね、こんな脈略なくさ喋ってれば、こんなもん、4日も5日も喋っちゃうよ。でも今日で終わり。もうさすがに月火水木でしょ？こんなのもうね、途中から聞いた人なんか分かんないし、もうね、大した話もしてないし、もう離脱。まあでも、聞いてる人は面白いと、まあ面白くはないね。自分で話しててもいいこと言ってるって気はしないから。考えながら、自分が考えてモヤモヤしてることを喋ってるだけだから、聞いてる人にとってあれかもしれないけど、でもまあ物好きもいるからね。まあいいや。それで昨日どこまで喋ったっけな、そうまあだからね、音楽っていうものにはみんなと時間を共有するという力もある一方で、都市化が進んでみんなと私を
分断するっていう力も一方であるわけだよ。で今はそっちの力の方が強い、煩わしいことが多いからね、マンションでも、周りの音はうるさい、うるさいよね都会って。本当にね、ラジオなんか、あのマメクルの収録なんかするともううるさいんだよ、ノイズが。もう車の音もうるさいし、なんかエアコンの音かなんかもしれないし、もうブーってノイズがうるさいよね。そういう中から自分を分断する。だから本当に今ヘッドホンしてイヤホンして自転車乗ってるやつとかいっぱいいんじゃん。まあ瀬尾さんがあれは自分の主題歌かけてんだろあいつらって悪口言ってたけど、まあそうだよね。その自分っていう気持ちを高める、自分が落ちててもその曲を聴いて高める。だからよくほらスポーツ選手が金メダル取った時に何の曲を、あこの曲聴いて、辛い練習も耐えましたみたいなこと言ってるけど、音楽の力ってすごいですねみたいなそれは音楽の力は人を高揚させるっていう力っていうより、世間と自分と分断させる力があるってことだよね。でそれがでも逆に強くなればなるほど、みんなで何か共有しようとしていたプリミティブな時代に本来音楽が生まれた、そのものは薄れてっちゃうってことなんだよね。で薄れちゃっているでしょうと、まあクラシックの人、特にクラシックの人なんかはもともとそういう神とつながる、みんなと同じ時間帯を時間を共有するっていうことのプリミティブなところから生まれている音楽の強さを知っているから、ヘッドホンやイヤホンで聴いている音楽、分断する力っていうものに対してまあ警鐘を鳴らしてるわけだよね。うん、それは分からないじゃないよ。で実際ゲーテ先生っていうのをカフェでやってみたと、そしたらみんな歌うんだよね。ああそうかと。つまりこれは分断する力もあるけれど、みんなで共有するっていうもともと音楽の持っているプリミティブな力っていうのは残っているんだと。でまあ例えば何、これからは CD を売るとかっていうんじゃなくてライブの時代ですとかって、このコロナになる去年ぐらいまで平然とみんな言ってたよね。これからはライブなんだと。何、物を買う時代から体験を買う時代へみたいなこと言ってたよね。まあそれがさ、こんなインチキコロナですぐにもうみんなね分断の方に走っちゃってるわけだよ。そうでしょ。まあ配信するって言ったってそういうことだよね。配信してるのをみんなで見るっていうことじゃないと思うよ。配信してるのをスマホで見るっていうことになれば、音楽の持っている、まあ、これは映画についてもでもそうだけど、人と人とを分断する力にエンターテイメントは加担しているんだって思ったわけよ。まあそれだけ都市化が進んだとも言えるし、それだけ次のフェーズに入ったとも言えることなんだよね。でそれと同時に自殺してる人が増えてるでしょ、コロナ以降。これはまあ金銭的に苦しいからだっていうふうに、言ってるけど、まあつまりじゃあ金銭的に、補助すれば自殺する人が減るのかっていうことになるよね、お金の問題だけなら。でもそうではない。音楽にしても演劇にしても、まあ演劇や映画にしても、どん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 パーソナルに分断の方向に走っている。で分断の力っていうのを当然持ってるから、その分断の方向に走っているエンタメっていうものが、でそのエンタメっていうのは当然お金を出してる人がいるわけだから、お金を出している人たちがエンターテイメントを、まあ芸術って言ってもいいかもしれない、文化や芸術っていうものをみんな分断の方向に進めているっていうふうに思ったんだね。
それはコロナになる前よ。吉野について考えてる時にそう僕は思ったの。まあそう思った矢先にコロナがあって、こういう時こそみんなでっていうんではないよね。さらに分断してソーシャルディスタンスっていう形を取ったっていうことは、ああ僕はこれは仕組まれたものだな、少なくとも仕組まれたと思われても仕方のないタイミングだったなって思ったわけで、それはカフェについても同じで、僕が、テイクアウトコーヒーの店をやらないのはテイクアウトコーヒーっていうのはとてもパーソナルなものだよね。音楽で言えばイヤホンやヘッドホンと同じ世界観だよね。それはとてもコンビニエンスだし、そのカップを持っていけばそこがあなたの場所になる。まあそれは確かにそうだね。実際僕が購買部をやっていた時にテイクアウトコーヒーをやっていて、そういう風な位置づけ、豆彦っていうもののカップを持って外に出れば、それはもうどこでも豆彦になる。あ、それはすごく可能性があるなと思ったけど、それは間違いだった。やっぱりお客さんのほとんどは購買部と三茶とその紙一重のところにあってもみんな豆彦に来るんだよね。それは豆彦っていう空間と豆彦っていうところにある、まあざわざわとした感じも含めた共有の力、カフェが持ってる共有の力を信じてきてるんだよ。でだから僕らはそこでゲーテ先生をやってもそれはとても親和性があるし、吉野っていうのをやってもそれはヘッドホンで聞く音楽ではなくて、それはみんなで共有する、同じ時間を共有するっていうことによって、外の世界がジャングルであっても仲間意識を持とうとする、持ってないとやっていけない、人間の孤独っていうものを持っていないとやっていけないっていうものだというふうに感じたんですね。ところがまあくしくも、この2020年21年含めて、コロナっていうものでよりそれは分断されバラバラにされ、エンターテインメントも含めて、パーソナルなものになっていく。でこれをそのみんなで一緒に共有するっていう、同じ場所を共有するっていう音楽が持っているもともとの力、それは人間がもともと孤独であるから、そういうものを持たないとやっていけないっていうことをまあ切り離したわけでしょ。だ切り離したってパーソナルに音楽を聴くことはできるし、まあ切り離したって僕のこのラジオを聞くように、まあ井川さんとの話は聞けるんだよ。だけど同じ空間と同じ場所を同じ時間を共有するってことはできないわけだから、これはね、とても深刻になると思うよ。なぜそう思うかって言ったら、もともとの本来音楽が持っている力っていうか、もともとみんながなんで都市に集まって暮らしているのかっていうそもそもの根源を揺らがすからだよ。人間はもともとバラバラに生きていけるんだったら何も都市に集まって暮らしてないんだよ。お金を稼ぐためっていうことではないんだよ。みんながそれぞれ集まって暮らすことには意味があるからでしょ。なのでまあこの後とってもいろんなことが、バラバラにされたものは元に戻らないまあ元に戻るのに時間がかかるということで、それも痛い目に遭わないと、あれは間違いだったってことに気づかないと思う。とんでもないことになって初めて、ああいうことは間違いだったんだって気づくと思うんだよね。そのぐらい今回のことはそのエンタメの持ってる力がどうとかそういうことじゃないんだよね。音楽と演劇とそのカフェの持っている同じ時間と場所をみんなで共有するっていうことが都市で生きるその力なんだよ。で古代の人たちはその自分たちの持っているコミュニティの外側は、
ライオンがいたりジャングルがいたりヘビがいたりだったけれど、今だって同じでしょ。今僕らはこの自分たちのコミュニティの外は言ってみればジャングルなんだよ。誰も知らない、みんな何か自分の利害しか興味のない人たち、つまりその東京ジャングルのそのジャングルの中にいるわけだから、より自分たちは同じ何かを持ってるってことを認識しなくちゃいけないはずだよね。でもそこにコロナみたいなものがあって分断、それすらもしてはいけない、それは道徳的にダメなんだってことにしたわけじゃない。でもちろん それでバタバタと人が死ぬなら それは人が死ぬよりはコミュニティで集まることは優先されるべきではないけど、そうでもないのにその分断することだけが残ったよね。だから僕はとてもこれから大変なことになると思っているのだよ。だしこういう時でも、演劇をやろう、吉野のライブはやろう、カフェは一日も営業はやめないでやろうっていうふうに思っているのは、自分たちのお金がどうこうっていうより、まあ僕らができることなんてたかが知れてるからね、あの僕らに習ってみんな考えてほしいのは、同じようなものをずっとリズム、人間のもともと持っている心臓のリズム、音を聞いた時に情緒を感じる、そういうようなものが音楽をもともと生んだんだし、そういうものはずっとリズム、ループして同じものを聴き続けるっていうようなことで長い時間を共有する、お経もしかり、聖歌もしかり、そういうものがあって、すごくプリミティブに音楽っていうものがあるはずなんだよね。で当然演劇もそうで、カフェっていうのも、僕がテイクアウトコーヒーをやらないのも、そういう同じ時間帯同じ場所にいるっていうことに何かが宿ると思ってやってるわけよ。でもそれはそのビジネス、単純なビジネスだと考えたら、ダメかもしれない。だけどそういうものがある、それは世の中がそうじゃない方に逆行してればしてるほどそういうものが必要とされるであろうと思ってるんだよね。だからそれが音楽と演劇とカフェの持っている、音楽も演劇も配信でよくて、カフェはテイクアウトでよいっていうことにはならないんだよ。それは音楽やカフェの持っている分断する、一人ずつを分断して、その自分っていうものと密接、周りという煩わしいものが密接に関わってくるっていうことも一つの弊害なんだよ。人間が集まれば当然嫌な思いもするわけだから、だからそういう人たちと関わりたくないっていう時にイヤホンをすれば、その中で世界はシェルターになる。演劇にしても映画にしても、まあ、なんならカフェもシェルターである。で僕は最初に豆彦を始めた時はシェルターとしてのカフェを作ろうって思ったのかもしれない。だけど、まあ、ゲーテ先生の音楽会にしかり、その後の、まあ、震災もしかり、世の中の流れからすると誰か一人のシェルターであるっていう側面ではなく、もともとプリミティブに持っている同じ空間で同じものを食べる、同じ音楽を聴くっていうことの、必要性っていうか、もともとそうじゃんっていう原点ってそうだよねっていうことを考えたら、今僕らが向かおうとしている、道徳的に向かおうとして向けられているベクトルは逆であると思うんだよ。だからそのことをみんな考えた方がいいんじゃないって言いたかったんだな。言いたくて4日間もこんな話したんだ。それは今気づいたけど、だから
いい？みんなが考えなきゃいけないことは、道徳的なことをがね、道徳的なこととしてソーシャルディスタンスを取らされている。でみんなそれを守ろうと思っている。で音楽にしても配信、演劇にしても配信、カフェにしてもテイクアウトっていう形じゃないんだよ。狭い空間、同じものを聞く、同じものを食べるっていうことを通して初めて人は、あ、自分は一人じゃないんだと感じる。で、ただ同じような価値観じゃない人たちと十把一かからげにまとめられちゃうから、それも都市だから。そうするとたくさんの人がいるんだけど自分はみんなと違うっていう孤独を感じるんだよ。だからシェルターとして音楽や演劇も必要なんだけど、今は同じ価値観を持っている人たちと同じ時間を共有し同じものを食べる、これは絶対に必要だと思うんだけど、また先行き過ぎちゃってんのかな。考えてみて。この道はいつも手をつないだね、拗ねたりおどけたりはしゃいだけれど、春になり夏になり、コートを着る頃、なぜだかあなたをそっと遠ざけた。夢中になるのが怖くなったのよ。無償の優しさも私には辛くて。この道を曲がって、小さな口づけ、あれから連絡も取らずにそのまま、プラタナス並木は涙色の風、10年と2ヶ月が過ぎたわ、キスからごめんねも言えずに、幸せに今は分かる。
まはうずくまりないた。あなたはこの世にいない気がした。